カスング国立公園はマラウイの国立公園である。この国立公園はマラウイ中部州の都市であるカスングの西に位置しており、リロングウェから北におよそ1 7 5トルのザンビアの国境に沿った地域に広がっている。カスング国立公園が設立されたのは1970年のことであり、2 3 1 6キロ平方メートルの面積を持つマラウイで2番目に、 大きい国立公園として、平均海抜約1000メートルのこの場所に設置された。公園内の植生は、主にミヨンボ林と草で覆われた稼働からなる。なお、アフリカの現地では、このような植生は、ダンボースと呼ばれる。多くの河川が公園内を流れているが、とりわけ重要な河川としてドワンガ川やリンガジ川、及びこれらの支流であるリフパ川があり、 園内のカバの生息域として重要な役割を果たしている。また、園内はゾウの生息地としても知られているが、密漁により生存が脅かされている。その他の主な野生動物としては、セーブルアンテロープ、ローンアンテロープ、クーズー、インパラ、ハーテビースト、サバンナシマウマ、アフリカ水牛などの草食動物が見られ、また、肉食動物では、ハイエナのほかリカオン、 サーバルなどが生息している。平年では、カスング国立公園は3月中と雨季の間は休園となる。この公園は9ヶ月から5月にかけては暖かく、6月から8月までの期間は涼しい。夏の数ヶ月には様々な鳥が国立公園内に渡ってくるため、6月から9月の間にかけてバードウォッチングが盛んに行われている。 ありがとうございます。